はい、どうも、タクタクです。何も事件は起こらなかった。という、こちら、短編フリーホラーゲームを今回やっていきたいと思います。一応、マルチエンディングらしいんですが、全部回収できるかな。行きましょう。始める。まあ一応、初見プレイということでございますが。このゲームはホラーゲーム、アドベンチャーゲームです。はい。マルチエンド方式であり、グッドエンド、ノーマルエンド、バッドエンドがあります。なお、本作に周回要素はありません。すべてのエンドは一周目で見ることができます。ということで、いきなり、ね、グッドエンドちょっと、いや、グッドエンドがいいエンドとは限んないよね。まあ、いいエンドなんだけど、グッドだから。なんか、バッドエンドが、なんか順番がだっておかしいじゃん。普通、バッド、ノーマル、グッドみたいな。何が言いたい？まあ、やっていきましょう。攻撃スキップってのがあった、今の。シノ。ねえ、レンちゃん。次は何して遊ぼうか。かわいい女の子。シノちゃんは何したい？お人形遊び？僕ということはこの子が主人公か？あ、でも、もう、日が沈んじゃ、帰らなきゃ。ママに叱られちゃう。そっか。レンちゃんは帰らなくていいの？僕はまだ大丈夫。レン、こんなところにいたの？毎日遅くまで家に帰らないからお父さんもお母さんも心配してるよ。お姉ちゃん今日車だから乗ってきなさい。あ、まゆみさん。この人が、お姉ちゃんっていうことでしょうね、多分ね。でも、いいからほら、お友達にバイバイして。バイバイ、しのちゃん。また来週、学校で。うん、バイバイ、レンちゃん。いつもレンと遊んでくれてありがとう。バイバイ、しのちゃん。小一ぐらいですかね。いいな、優しそうなお姉ちゃんで。うちのお姉ちゃんもあのくらい優しければな。優しくないの？僕。僕お家に帰るの？そうよ、私たちの家。どうしたの？なんで帰りたくないの？あの、しのちゃんって子、クラスメイトだっけ？うん。仲いいね。レンはさ、しのちゃんのこと好きなの？はてな？うん、好きだけど。ふーん、そう。そういう意味で、どういう意味で聞いたの？たったいま。なんか黒い影がいるよ。ちょっとレン、家に帰ってきた時は、ただいまでしょ？ただいま。うん。今、夕飯の準備しちゃうから、少し待っててね。これ、お母さんかな？お姉ちゃんだよね、でもね。お姉ちゃんだよ。お姉ちゃんか。しっかり、親はいないのか、もしかして。今日はレンの好きな、ピーマンの肉詰めにするね。ん？おう、な、この BGM 聞き覚えがあるぞ。レン、あ、6歳、小学、今日1年生だ。まゆみは、会社員。ああ。もう結構年離れてるの。セーブして。バックログって何？あ、話のログが見れる。こんなシステム、今まで体験したことない。アイテムは何？鍵か。僕の家の鍵。雑誌ラックがあるぞ。マガジンラックか。マガジンラックのようだ。すごいな。ゴミ箱は空だ。電話がある。古いもののようだ。テレビがある。大型で見やすそう。さっきの影誰？あれが今回のホラー要素。これ。あ、なに。バックログ。お前は誰だ？こっちの話だよ。一瞬で消えちゃった。待って、どういうこと？招き猫だ。縁起が良さそうだ。棚には皿菓子も割れている。食器棚のようだ。冷蔵庫からいろいろな食材が入っている。新しい方のようなものを、レンジをね。今、料理作ってるから少し一人で遊んでいてね。お姉ちゃんありがとうね。こっちトイレかな？あ、違うか。ここは浴室ですね。鏡がある。少し汚れているようだ。体重計がある。特に気になるところはなさそうだ。遊んでいるのか、これは。なんか、アヒロが浮かんでる。アヒロちゃん。
まあ、ちょっと違うとこも行ってみよう。もうあるあるなんですけど、トイレだね、やっぱりね。必ず最近のフリーゲームはね、こう家の作りをしっかりしてますからね。ここは？お、座敷ですね。みかんがある。美味しそうだ。ご飯前だから食べちゃダメよ。みたいなね。掛け軸がある。特に高価なものではなさそうだ。お人形が上にいますね。日本人形が置かれている。今にも動き出しそうだ。これな、袋戸棚でいいですかね、がある。特に何もなさそう。まあ、ここはさておき。お父さんお母さん、あ、なんかまた誰かいんだけど。ここにいてはいけない。早く帰りなさい。え、何、どういうこと？ゴミ箱は空。椅子がある。座り心地は良さそうだ。お姉ちゃんと、あ、違うかな？お姉ちゃんと僕のお布団。お姉ちゃん変態か。あ、鳥さんが。タンスの中には、衣類が入っている。それ以外には何もなさそうだ。鏡が少し折れているようだ。サボテンがある。手入れはあまりされていないようだ。なかなか、観察力のある、6歳ですね。木箱が置かれている中は衣類のようだ。木箱に衣類を入れる家、みかん農家か。ドアには、レンの部屋と書かれたプレートがある。書かれて、あ、待って、あ、ここ、レン？この子がレンでしょ？なんかでも誰かいるよ。お前は誰だ？僕はレン。君の名前は？僕は、誰？これはあれかな？箱、あ、じゃ、机の上には何も置かれていない。あまり使われていないようだ。野球選手のカードがある。お菓子のおまけについてくるもののようだ。お、何？あ、びっくりした。隠れ要素があるのかと思った。机の上には何も置かれていない。あまり使われていないようだ。なんで、ようだ。自分の部屋じゃないの？なんかおかしい。自分の部屋だと思うんだけど。他人事のような。ドアには書斎と書かれたプレートがついている。ここは悲しい家。死んだ人間は生きている人間とずっと一緒にはいられない。引き出しには古いメモ帳が入っていた。1997年7月12日、真由美誕生。2009年12月18日、蓮誕生。ノート裏面左下には、高野達也と、記名されている。これを書いた人かな？お父さんってこと？ゴミ箱は空だ。難しそうな本が並んでいる。僕にはまだ理解できそう、できなさそうだ。ふんふん。でもなんか、漢字とか読めるんですね。頭は良さそうだもんね。ドアには真由美の部屋と書かれたプレートがついている。お姉ちゃんの部屋。悲しい。え？これ？どうやら真由美お姉ちゃんの日記のようだ。え？もう死んでしまいたい。運命を、あ、ないないない、死にたいがいっぱい。運命を恨むことしか私にはできない。すごいいっぱい。死にたいが増殖中。え、これほっといたらどうなるんだろう。すごいすごいすごい。止まんな。おー、すごいすごいすごい。これ大丈夫。PC 高負荷で落ちるとかない。え、すごいすごいすごい。え、埋め尽くされちゃってるけど。これちょっと真っ赤になるのかな。あ、終わった。悲しい、ただ悲しい。死にたい、死にたい、死んでしまいたい。人はいずれ死んでしまうものです。もう、返してほしい。今日も泣いて一日が終わった。これは夢じゃないかな。死んでしまいたい。願いが叶うなら私は何だってする。願いが叶うのならどんなことだってする。私の命を差し出してもいい。もう死んでしまいたい。コーディページが破り取られている。何、何？レン、ご飯できたよー。はーい。言っていいのかな？なになに？あ、PC ついたけど。なになに？
消えちゃった。くんかくんか。これなんだろうね。なんでベッドが2つあったんだろう、ここ。あ、ここじゃないか。あ、あれか、お父さんの、これこれだっけ？お父さんお母さんの部屋ってことか。きっと。おー、すごい。ごちそう。お待たせ、夕飯できたわよ。今日はレンのために頑張っちゃった。どうしたの？さあ、座って。うん。どうしたの、レン？ピーマンの肉詰め、好きだったでしょ？あまり食べてないね。うん。どうしたの？何か悩み事でもあるの？悩んでるならお姉ちゃんに相談して。お、来た。僕は死んだんだよ。え、待って待って。レンは死んでるってことじゃん。どうしたの？怖い顔して。僕は死んだんだ。僕は死んだんだ。え？学校でいじめられたの？うん、大丈夫。なんでもない。そう。ねえ、レン、食べ終わったら一緒に遊ぼうか。久しぶりにトランプでもしようよ。嫌だ？お姉ちゃんと遊びたくない？うん、いいよ。じゃあ、食べ終わったら遊ぼうね。うん。私、食器片付けて洗っておくから、レン、トランプ取ってきてよ。どこにあるの？私の部屋の机の引き出しの中。ごめんね、お願い。あ、私日記出しっぱなしだったかな。見ないでよ、恥ずかしいから。もう見たけど。え、じゃあもうトランプ取ってくればいい。でもつまりもうレン君は死んでいて、こうでいいのかな。お姉ちゃん、あ、違う。え、これどれ、戸棚、これこれじゃないの。おお、来た。ずっと一緒にはいられない。誰と？僕たちはもう消えなきゃ。どこにトランプがあるのかね。え？ここつってたよね。え？まあこれも見たからいいんだけど。あれ？自分の棚？あ、これ、え、待って、ここ？ちょっと待って、ちゃんと姉ちゃんの話聞いてなかったかも。あれ、お姉ちゃんの部屋だっつってたよね。なくない？姉ちゃんトランプなんてねえぜ。鍵がかかってるから、お姉ちゃん鍵かかってて開かないよみたいな。言いに行くってこと？トランプあった？開かなかった。え、あ、ごめん、そうだった、鍵してたんだった。お姉ちゃんポケットから小さな鍵を取り出し、僕に手渡した。ごめんごめん、これで開くから。ちょっと待って、生きてんじゃん普通に。鍵渡して開けれるとか。トランプを手に入れた。わ、え、3人ん？引き出しにはノートの切れ端が入っていた。死にたい。なんで私だけ？お願い、みんなを返して、レンを返して。それができないなら私は死んでしまいたい。もしかしてお姉ちゃん以外みんな死んじゃったってことかな。だって他に家族のなんつうの、なんかいる形跡があるのに出てこないもんね。ここに座ればいい。あ、違う、話しかけて。トランプあった、ありがとう。さて何やろうか。レンはさ、トランプ何を知ってる？豚の、あ、大統領。これ大富豪のこと？え口元が可愛いけど。知らないんかい、まゆみは。あ、それって大富豪でしょ。ルールわかるんだ。ああ。勘違いした名前を。うん。地方によっては大貧民とも呼ぶんだよね。じゃあ大富豪やろうか。僕カード配るよ。僕はお姉ちゃんと大富豪をして遊んだ。大富豪は二人で遊ぶには難しかったが、僕は楽しむことができた。まあ、三、四人、で、最低でもやりたいですよね。ああ、楽しかったね。うん。でも、二人で大富豪ってゲームバランス悪いよね。ほんとだよ。四人くらいでやるともっと楽しいんだけどね。まあ、四人ぐらいがやっと初めて適正ぐらいですかね。ねえ、お姉ちゃん。僕、お父さんとお母さんは？お、ついに。確信に。お、この表情。
お姉ちゃん、お父さんとお母さんは今日は帰ってこないわ。もうこんな時間だね。レン、お風呂入りなさい。お姉ちゃん一緒に入ろう。うん。お姉ちゃん一緒に。もうお風呂に入って寝ようね。ごまかそうとしている。ねえ、レン。何？久しぶりに、お、来た！お姉ちゃんとお風呂かい。久しぶりに一緒にお風呂入ろうか。いや、いいよ。一人で。いや、断るなよー！一緒に入ろう！何よ、恥ずかしいの？そういうわけじゃないけど。そうか。レンももう小学生だもんね。姉ちゃん寂しい。次すぐに私入るから出たら教えてね。うん。なんだよ、もう。全男性視聴者が泣いたよ、今。え、ちょっと待って、なんか持ってるよ。お姉ちゃん。レン、お風呂ちゃんと沸いてる？うん。なんか持ってる、姉ちゃん。やっぱり、私も入っちゃおうかな。え？ダメ。ダメ。そう。持ってたよ。お姉ちゃん持ってた、なんか。もう、お母さんとお父さんのところに行く的なこと？洗濯機がある。古い方のもののようだ。どういうこと？でも、レンも死んでる雰囲気あったけど。お風呂出たのね。うん。じゃあ次お姉ちゃん入ってくるね。もう子供には遅い時間だから早く寝なさいね。うん。これはお姉ちゃんが入ったところを、そういうことか。そういう楽しみ方ですね。やっぱり僕も一緒に入るですね、これは。浴室にはお姉ちゃんがいる。お姉ちゃんの服だ。もう気持ち悪い。やることが気持ち悪いです、タクタクさん。いや、でもなんか、このまま寝てた方がいいのかな。このお姉ちゃんがお風呂に入っている隙に、いろいろ調べ回る的な。なんかここに、いや、ここなんだろうな。雰囲気だけかな。なんかちょっと、いろいろ探した方がいいんじゃない？一応全室一応入り直して、あ、でも、包丁がなんか今持ち歩いてたから。ああ。関係ないか。真上に行って。まあ、僕の部屋に入っちゃうと寝ちゃうかもしれないんで。書斎。ダメか。お姉ちゃんの部屋。日記も読んだし。ああ。まあ、ちょっと素直にじゃあ、寝ますか。いいのかな？お姉ちゃん入ってくる？なんだか眠れない。どうしよう。ここからじゃあ。お姉ちゃん、眠れないや。あれ？まだお風呂かな？あ、まだお風呂入ってるわ。あれ？もう一回じゃあ一周する？イベント起きないの？あ！増えてる！何かが。新聞。古い新聞が置いてある。さっきまでなかったよ。大規模土砂災害19人死亡。8月20日未明、局地的豪雨により、小山市でいいかな、南区で多数の土石流や崖崩れが発生。19人死亡、49人が負傷した。県が全壊、117件、無ね、どっち、県だよね、半壊した。おお、できた。これによって死んだってこと？死んだ人間は生きている人間と一緒にはいられない。ずっと一緒にいたいけれど、私たちは消えなければいけない。あ、死んじゃった人たちの幽霊ってことか。ここにいてはいけない。お前はなぜここにいる？僕にもわからない。お前は誰だ？僕はレン。君の名前は？
僕は、え？おお！僕はレン。僕はレンだよ。僕がレンだよ。レン、こんなところにいたの？お風呂入った後は早く寝ないと風邪ひいちゃうよ。あ、でも本当の、あれなんだ。男の子なんだ。本物なんだ。でもなんだろう。レン？うん、なんだか寝つけなくて。なーに？小学生にもなって一人で眠れないの？いろいろ考えちゃって、怖くなっちゃったんだ。まあ、それでもいいよ。しょうがないな。今日お姉ちゃんの部屋で一緒に寝る？一緒のベッドじゃ狭いよ。余ってる布団を床に敷いてあげる。今用意するから私の部屋に来てね。うん、なんだこれは。そういう、あれですか？わかんない。弟ラブなお姉ちゃん設定なんでしょ、多分。じゃちょっとお姉ちゃん一緒に寝よう。レンの布団用意したよ。ありがとう。じゃあ寝よっか。おやすみなさい。え、こん、殺されちゃうようなことないでしょ、多分。レン、おやすみ。ねえ、お姉ちゃん。何？なんでもない。ねえ、レン。何？大好きだよ。うん、おやすみ。お姉ちゃんと二人きりの家族。でも、お父さんとお母さん、僕は、この話をするとこう、任されちゃうからな。これなんかエンドっぽくね、なんか。え？あ、今、決定ボタン押してなかった。レン。レン。ごめんな、今日も仕事なんだ。お父さん。ごめんね、お母さんも一週間泊まりで出張なの。レンはしっかり者だから安心だな。レンはいい子だね、一人で何でもできて。じゃあ仕事に行ってくる。レン。おう、どうしたの？レン、うなされてたよ。トイレ。そう、一人で行ける？うん。結構続くね。続くよ、結構。はい、といったところで、ここは一旦終わりたいと思います。ということは、ちょっと待って、でも意外とね、長かった。意外と長かった。次回に、一気に三つのエンド、解放できるか分かんないけど、まあ、目標としては二つ以上はね、目指したいと思います。というわけでご視聴いただきありがとうございました。また次回、お会いしましょう。バイバイ。ご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録がまだの人は、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。他の動画を見たい人は、画面の下にあるおすすめ動画か、続きの動画をチェックしよう。もっと見たいって人は、チャンネルにおすすめ動画がたくさんあるから、遊びに来てね。それでは違う動画でお会いしましょう。バイバイ。